西田昌司君、あなたは自分のね、都合のいいところだけ検察が入った捜査ですからと言ってるんですが、あなた自身が検察に対してですね、取り調べも何も受けてないじゃないですか。そもそもですよ、あなたに対しては検察は何もしてないんです。ただ単に勝間さんから、そして上申書という形でなってるだけじゃないですか。そしてね、総理がもおっしゃったように、それ以前は適法にやってましたとね、それどうやって国民信じられますか。継続的にずっとお金を使って、これが例えばですよ、12億円もらっていて実は知らなかったですとね、でそのお金が私の口座にこの12億円残ってましたと、これならですよ、国民もですね、あ、そうかと、お母様が知らない間に資金を提供していただいてね、総理が知らなかったけれどもここにあったのかと、で贈与を払うと、これ分かりますよ。そうじゃないんです、それを使ってるんですからね。あなたは自分のお金とも分からない、他人のお金かなんか分からないけど全部使ったということですよ。そうだ、そういうことになるじゃないですか。内閣総理大臣鳩山由紀夫君。私はこの検察の調査というものが事実だと理解をしておりますから、その事実だと判明した中で申し上げているわけでございまして、その前の話をいくら言われても、それは私はある意味で皆さんと同じように、それは当然その後も知らなかったわけですけれども、知った中での話はこの7年間にこのような例えば教育記載の事実もあったということが判明したわけだし、母からの資金提供というものがあったということが判明されたわけで、それまでの間は皆様方と同じような形で当然政治資金の規制法にのっとった中で処理をされていたと、私はそのように判断をしております。西田昌司君。あのね、もうこのテレビは国民が今注視してます。総理の答弁を納得される方はほとんどおられないと思いますよ。そこで私は総理、あなたが一番最初ですね、立候補されたのは北海道の旧、4区でありますか、そこでしたね。でそこで初代の選挙の事務局長をされた方、覚えておられますね。内閣総理大臣鳩山由紀夫君。はい、覚えております。西田昌司君。私はその方から直接お話を伺いました、ね、その方からお話を伺ったことを今日総理に聞きます。でもともとですよ、この前お話しましたように、そのあなたが出馬するときにお父様一郎先生は反対だったと、ところがお母様から非常にですね、まあ、このバックアップがありですね、出し合ってくれと、そして お母様からのその応援でですね、出ることができたと。でその時からですね、お母様から総理はですね、資金も物心両面で援助を受けてこられたんですよ。でこの方はその一番の例としてですね、こういうことをおっしゃってます。その方のお話によりますと、安子さんがね、その事務局長、この方の名前出してもいいんですけれども、プライバシーがありますからあえて出さないんです。そしてその方は安子様がこの方に電話してこられてですよ、お金は足りてますかと、ね、そういう話があって、そしてその後必ず六甲商会のお母さんの担当の方、この方はもうお亡くなりになられた方ですからあえて名前を出しません、総理ご存知の方ですよ、その方がお金を携えて千歳の空港まで持って行って、その方が受け取ったとおっしゃってます。これでもこれはつまりお母さんがずっとですね、初めの選挙の時から資金援助してきたということなんですよ。あなたはこのことを認めになりますよね。内閣総理大臣鳩山由紀夫君。そのようなことは全く私は存じ上げてはおりません。ただこの最初の私の秘書をやってくれた男は、私が当選をした日に解雇をいたしました。で、したがってさまざまな彼にとっては思いがあるのかもしれませんが、私は今西田委員からお話があった事実は全く存じ上げておりません。
西田昌司君。その方とあなたはですね、選挙前に2週間ほど東南アジアに一緒に旅行して簡単に照らす仲じゃなかったですか、ね、なぜ辞めさせたのか、そのことをお聞きしましょう。内閣総理大臣鳩山由紀夫君。それは彼の、あるいは彼と私の間のプライバシーの問題にもなりますから、その理由を申し上げるわけには恐縮でありますが参りません。西田昌司君。その方はですね、一人単身赴任で室蘭に行ってですね、一から後援会の事務局作ってこられたんじゃないですか。その時に、その時に支援者の方々にね、総理自身がまだ若かったこともあるんでしょう、しかしあまりにも政治家としてですね、大丈夫かと、そういうことが言われた時にこう答えたとおっしゃるんですよ、ね、これはダイヤなんだ、磨けば光るんだと、だからみんなの力で磨いてくれと、こういうふうにおっしゃった。ところが今その室蘭の方から、その支援者から、その初代事務局長の方に連絡があってですね、局長あなたが言ったけれども、あのダイヤはせっかく我々磨いたけれども偽じゃないかと、だから自分たちは騙されたと、こういうことを言われてるんですよ。つまりそれなぜかというと、それはなぜですかと聞けば、マニフェストとかさまざまなことを言ってるけれども、結局苦情の空論で何もまともなことやってない、もうやめてもらいたいと、そういう声が聞こえてきます。あなたはその声にどう答えるんですか。ちょっと待って。内閣総理大臣鳩山由紀夫君。どなたがそのようなことを申されたか分かりませんが、大変残念な思いであります。ただ私は当選後一度も室蘭の地元に戻ることができません。それは大変つらい思いです。皆さんも当然地元を大事にしておられると思います。私も大事にしておりますが、残念ながら地元に戻ることができないまま今日を迎えています。その私は支援者からいろいろと伺っておりますが、先般も集まりがあり、多くの方々から大変支持をいただいたと言って喜んでくれました。大変私自身が伺えなかったことは残念ではありますが、多くの皆さんが今でも支援していただいていることに心から感謝をしています。ただ一部でそのようなお気持ちを持っておられることが持っておられる方がおられるとすれば、誠に残念な思いで、私の不徳の致すところだと思います。しかしながら、マニフェストなどがインチキだみたいに言われると、これは我々民主党の仲間にとって大変これは失礼な話だと思っておりまして、我々は予算を組んでいるこの中でも、マニフェストは大変大事な命のようなものだと思っておりまして、このマニフェストの入った予算が上がることによって、国民の皆様方のお気持ち、お暮らしというものを支える大きなマニフェストの実現になろうかと、そのように胸を張ってそのように思っておりますので、どうぞその方に我々辛抱強く待っていてくださいと、必ずあなた方の暮らしは変わりますから、そのようにお伝えを願えればありがたいと思います。西田昌司君。それはあなた自身が伝えられたらいいでしょう。その方からお話聞きましたらね、一切その3年間単身赴任で頑張ったけれども、それ以来あなたから一度の連絡もなかったということですから、あなたが直接お話になって納得していただければいいんじゃないでしょうか。それで私は次に質問しますがね、鳩山総理の問題は前も言ってましたけれども、要するに検察が直接あなたに対して、総理に対してね、起訴することができないですね。で、これは憲法75条の規定があります。しかし総理にこの前この話をしましたら、それはね、私はその特典を利用するつもりはないと、もしそういうことがあったらですね、甘んじて受けるとおっしゃいましたけど、間違いありませんか。内閣総理大臣鳩山由紀夫君。間違いありません。たとえ、総理であったとしても、そのような処分を受けるときは甘んじて受けたいと思います。
西田昌司君。それで国民の皆さん方に私はぜひこのことを知っていただきたい。それはですね、まあ、総理自身はいわゆるこの政治資金の虚偽記載報告ですね、これは、起訴されていないんです。でされないというかできなかったんですね、捜査ができなかった。でところがこのことをですね、この不起訴処分を不当だとして、まあ、この検察審査会にこの告発をしてですね、再度やり直すということが新聞報道、これは、2月17日の、新聞であります、朝日新聞でありますけれども、そこになって出てるわけですね。つまりこういうふうに今検察審査会に、総理の問題で不起訴について告発された場合どういう処理になるのか、簡潔にちょっと政府参考人からお聞きしたい。法務省刑事局長西川克之君。